こんにちは、淡井圭介です。本日2024年、6月の3日、16時15分、佳子様へのメッセージ、佳子ちゃんへのメッセージということで、今日、神戸市、法律相談事務所へ行ってきて、そこの辺のところは、もうあとはもう自分でするみたいな状況になりました。で、ことまじにちょっとね、財産権がとか、そうだったっていう、20年っていう話。その辺のところで、貸金の件はね、その辺のところをちょっと進めようかなと思います。で、あとは、テレビ局相手の番組に関しても、一応書類はあれぐらいでいいかなというところで、一回簡易裁判所ぐらいからですけども、してみようかなとは思っています。でですね、あと、かこちゃんに、ギリシャ行った時の動画、あっち側になりました。あれ、もう絶対言っちゃダメ。多分そう。それが原因だと思う。今までの、経験で言うと、かこちゃんがあっち側って言ったら、今日、電車の中、神戸法律相談事務所、神戸市の中央区三宮にあるんですけども、そこへ行って帰ってくるとき、神戸電鉄に乗ったときに一番後ろの車両にいたんですよ。で、中にこうビールの缶ビールのなんかこう空なのか何なのかよくわからないものを持ってるものを男2名と、で斜め前見たら、多分なんですけども、ちょっと顔が変わってる菅野美穂らしき人物で、その大分先で、そのものは、スズラン台あたりで下車したんですけども、5車あたりで下車したのはモーニング娘。の阿部夏実らしき人物。それは分かんない。それはね、やっぱり僕は目視力は弱いから、距離的にね、昼間で明るくあっても5メートルでも、特にうつむいたりしていたら、まず基本的に顔分からないでしょ。だから安倍晋三さんが死んだことになっていて、その安倍晋三さんのね、もしかしたらその親族じゃないかっていうのは、それはもちろん聞いてみたいんですけども、どこの車両に乗ってるか分からないから、そもそも降りてからだったら、もうドア閉まった時にうつむいてる顔でかもしれない程度でしかその人物が分からないで、今その一応説明しても、その菅野美穂は危ない、ノード写真集を出してる。だからかこちゃんあっち側にありましたとか、もうまた笑いながら言ってるでしょ。だからもう僕の身に危険が及んでる。だから楽しくなるの。だから動画で、かこちゃんがね、旅立つ時に自分でね、口を動かしながら、男性老人からか僕から顔を取ってるでしょ。今も多分。今こういう風になってるけども。誰が取ってるのかわからないんですけども、世界のルールは法律だから、隠蔽にはなっちゃダメ。民法720条、正当防衛、0102、第三者にも、使用できるんで、いろんなことを言っておかなければならない。で、その身の危険がね、他の人まで、及ばないように。で、それでもこう、八方塞がり。あ、かこちゃんもその件かもしれない。笑いながら、楽しくなってしまってる部分がただ見受けられるんで、その飛行機乗るときに、それならお渡しいたしますっていうことを、それならあげますって男性老人が言ってるんですよ。それもらってるから、それから、かこちゃんの、顔を作ってるのが男性老人だから、その男性老人とかは宮内庁の人間だったとして、で僕に対して何か、何かやましいことがあると、
あと、カコちゃんがそういう男と組んでしまっている以上、その男のものになってる可能性があるんですよ。顔、いりませんって言わないと。その男性老人に。何わけのわかんないこと言ってるんですかって。それで、僕は河川の撮影で 50km 歩いて、次の日は歩けそうとか、何かそういうような話を頭の中でよぎったときに、心の声では届けてましたよ。河川の撮影、今日 50km ほど、歩いて行ってきましたと。で、その次の日も歩けるみたいな話が頭の中をよぎったときに、それもともと、悠仁様が、もう悠仁君でいいでしょう。悠仁君が、あの人だったら次の日も歩けるんじゃとか、何か、そういうふうなことを、言っていた。それはもしかしたら真子ちゃんかもしれん。結構こう、場面によっては、真子ちゃんの顔が、佳子ちゃんの顔と、同化してる時が、結構あるじゃないですか。で、それによって佳子ちゃんの反応の仕方が多分違うんだと思う。笑いながら言う時って大体間違えてたり失敗してるから、多分真面目に対応しなきゃならない。で、佳子ちゃんのその不真面目さによって、僕の身の回りに危険が及んでいたっていうことに、やっぱり反社会説教でも合ってる。佳子ちゃんが、あっち側になりましたとか言ってたでしょ。で、あともう一つの現象としては、帰ってきた時に、佳子さんお帰りなさいってこう男性が言っていて、佳子ちゃんはその人と仲良しなんですか？返事してるじゃないですか。帰ってきましたって。で、その老人男性と、もうちょっと若い男性のグループ、対僕になってました。で、巨人が勝ってた。やっぱりこれ許せる話と許せない話がある。だから皇族が集団虐待を、仕掛けていたっていうことになるんですよ。本当に。加護ちゃん中心にね。で、そのつもりがなかったっていうのはもう今更それは通用しないことであって、未来の時間軸からまこちゃんが声を届けている以上、自分たちの都合の悪いことを届けてないっていうことになる。それだったら。で、今ちょっとね、帰ってきてこの話をし始めてからちょっとひげが伸びてる。朝家出る頃はね、ひげここまで伸びてなかったんですけど。その老人の人たちの間を通った後なのか、カコちゃんの顔が、白い服で、スカートが短い状態。もう、その状態も絶対テレビ出ないでください。本当に。で、その辺も歩かないでください。本当に。それも日本人としてどうあるべきかが問われてることであって、スカートの丈が短すぎる。で、その後、ブサイクな顔に変わったでしょう。だからそれは、自分でそういうふうな内容が僕の頭の中で、僕の頭の中で、ね、その時、よぎった内容が、やっぱり粟井圭介は、奴隷制度のままかと。そういうような内容が頭の中よぎったんですよ。もうすべての、順序が分かっていったから。だからそれを最初から見せてない時点で、やっぱり卑怯なんですよね。その宮内庁の老人男性とか。宮内庁の人間かどうか分からないんですよ。佳子ちゃんにあげますって言ってた老人男性とかね。それがテレビ局の人間だったら、もっと、結局エロ業界側に寄ってしまうから、だから佳子ちゃんはちゃんと僕の名前出して、粟井圭介さん側ですっていうことを言わなきゃならない。これは本当。これが言えるか言えないかによって、もうその老人男性の声だと思われる人間が聞こえてきてる。が、今日会った弁護士の人、大西さんかな、その人の声で聞こえてきてる。君が病院とか、そういうふうな言葉なんだけども、またそのワードもややこしいで、もうそれ一旦置いといて、話長くなるから。で、そもそも顔をね、上げてる
もらってる時の状態って人格も変貌してるの分かるでしょ、自分で。明らかに性格悪くなってるでしょ。それはもうダメ。淡井圭介側にしておかなきゃならない。で、淡井圭介が嫌がることに関してすごく君は楽しくなってしまってる。男性老人から顔をもらってる時。で、その反動が帰ってきた時にブサイクな顔になって反動が出てる。だからその間、もともとの佳子ちゃんの顔は、その老人男性の嫁さんとかになっていてやってるかもしれない。で、その老人、もうこれはもうはっきり言っとく。ルール法律で性被害とかにも繋がってくるからしっかり言っとく。僕は家の中でどういうふうな言葉を聞かされてるかって言ったら、そういうふうなあの顔を、貸してる老人、佳子ちゃんを想像して出してるか出してないか、精子を。正直何回あるかとかのその声、聞かされてるから。だからこれは精神的に耐えれることと耐えれないことがある。もう回数、例えば車のドアを開いていた男だと思いますけども、老人男性、赤いネクタイのね、4回って言ってました。もう近づいちゃダメ。電波でのその聞こえてきた声、ね、多分これ裁判官機能。自分の身の回りの人物が、異性を置いてる時点でアウトなの、佳子ちゃんのその性格はね。本当に。で、これは僕は佳子ちゃんが好きだから、結婚希望相手を佳子ちゃんにしてるから、こういうことをきちっと言ってるの。それやめたら、まあ、元々の顔でいられるんじゃないかなと思います。で、まあその動画をまたアクセスできるようにしたりとか、こういろいろするのに結局電気代とかがかかってね、余計時間が消耗して、だから早く佳子ちゃんは結婚したいのか結婚したくないのか、他にその結婚希望相手がいるのかどうかとか、それははっきり僕に伝えてくれなきゃならない。本当に。そこで大人としての責任感っていうのが全くないのと、日本人としての責任感が全くないっていう、その両方が一緒にくっついてきている。淡井圭介さん側ですって、それはもう名前出していいから、本人がいいって言ってるから、それ言わなかったら、やっぱりおかしい。で、その、三親等以内の請求で、その議員とかね、建築業界の人間とかが作ったもの、医療機関に関しては、精神病院関係とかね、精子の生産されなくなる薬とか、三親等以内で、被害者の人たちにお金を支払ったり、スタジアムの建設費用とかね、そういったところ、返納していく。で、そこは、ある程度お小遣い制度で、家のローン用にこれぐらいのお金、月々のお金から、で、手元に残るお金がこれぐらい、で、これぐらいのお金を返済していってくださいに、これをしなかったら、スタジアムなんか作ってしまったら、体育館なんか作ってしまったら、自分たちが損するんだっていう感覚を持たせなかったら、永遠に同じことするから、それはもう外交も同じですよ。無駄外交、観光旅行。で、だから、佳子ちゃんは顔を借りて行ってるから、だから、不倫旅行してるような形になっちゃってるんですよ。まあ、その肉体関係があったかどうか、それは僕は分からないんですよ。佳子ちゃんに聞いてみないと。だからもう、そこまで僕にさせます、裁判所で。で、それをもみ消します。永遠に話終わんない。事態を、笑ってる時点で、こんだけものすごくひどい目に遭ってる人間相手に笑っていられる時点で、佳子ちゃんちょっと精神的にもうちょっと異常なのよ。で、人の恋心をもてあそんで楽しんでしまってる。笑顔で、受け答えすると。目の前の男性ともよ。本当に。外国の人も含めて。で、YouTube で、最近動画アップロードしてる内容の、説明欄のとこ見てもらったら分かる通り、あれ、さらにいろんな内容増えていきます。だから、佳子ちゃんたちがしてることは、だからあっち側になりましたっていうことによって、僕は違いますよ。ねそれね、どうとでも受け止めるその、エロ業界側みたいな表現になっていて、佳子ちゃんの姿を見る限り短いスカートでね。で、それだけじゃないですよ。あっち側って。三途の川。要するに死んだ後。だからそれによって、だから話逆なの。それで佳子ちゃんとか寝不足になるんだったらわかる。僕は寝不足になるのはおかしい。あ、だから淡井圭介側であるかどうかなの。本当に全員が。スポーツ業界も。もうお金使ってしまった後だから。
エネルギーとかも。あと、支払いが長いがないっていう部分ね。だから今回の件で、カコちゃんが絶対覚えてもらわなきゃいけないのは、自分で自分のことをあっち側って言わないで。絶対もう人殺してる。で、あともう老人男性と会話をしないこと。本当に。出す、精子を。カコちゃんも想像して。でもこれはっきり言わなかったら、何が起きてるかっていうことをカコちゃんが分かってない。で、僕は指摘してるけども、綺麗な顔であればあるほど、もしくは可愛いという表現に置き換えてもいい。いろんな男が集まってきてる。だからまあ、こう言ったらあれかもしれないけども、その L 業界とかでね、その、連れ去り事件で、その老人男性に回されてる女とかおるから、だからそういう奴らはどういう感覚でそういう行動をしてるか分かんないけども、カボちゃんも元々の世の中はどういうものか、売春防止法1956年で政府上層部とかがめちゃくちゃな人間が多かったっていうその大真面目な話をしてね、僕は知るのにね、それを真面目に受け止めてないの。自分の身の回りに変な人間がいるっていう前提で生きてない。行動見たら分かるから、身の回りに配置されてる人間を。女性が配置されてるんだったら分かる。そのために女性の警察官が存在するの。で、ただし、その女性の警察官も、エロ業界側かどうか、これ、しっかり調べてみなきゃなんない。それから人の配置。カコちゃんだけじゃなくて、社会に出て、例えば人材派遣会社の担当の人とかもそうなんですけども、もう30歳超えたぐらいから、そういう風なところまで人チェックして、人配置しなきゃなんない。だから一筆書かせるの。人材派遣会社の人だったら。私はエロ業界と関わっていませんとか、アダルトビデオとか DVD に出ていませんだとか、そういうものを所持しませんとか、まあ、正しい何らかの事情によって、証拠確認等によって、まあ、見て確認しなければならない時もある。例えば、プロ野球業界。ね。昔あったから。日本代表のキャッチャーの人、ヤクルトスワローズ。出てた。っていう内容でね。本人がそれも認めてるの。フジテレビの番組だったと思いますけども、成績良ければ、その人のしてきたことが間違ってないかって言ったら、全然そうじゃないから、この世の中。むしろ僕は逆に見える。だから、その辺のところで、今回の話は、自分の身の回り、もう、公務、じゃあ行かない方がいい。で、ろくな公務、ものがないのと、あって、テレビにはもう出ないで、テレビ。もう一回テレビを正常化しなかったら、キリがなくなるから。仕事中楽しくなって、自分で自分のことを、あっち側って絶対言わないで。それ危険だから。だから僕の身の回りに、そのエロ業界側だった人間とか現れたりしてるから。昨日の晩も、報道ステーションの、正直怪しいって思ってるんですけども、マイエっていうもの。あの女の顔をアダルト DVD か何かで見たことあるような気がするんですよ。わかんないですよ。顔がいろいろ変わったりする部分とかもあるのと、顔のバリエーション自体、本当に多くの人間の顔を確認すると、そんなにバリエーションないなっていうところがね、たどり着きますから、1000人集めて全員顔が違うかって言ったら、この人とこの人似てるな、これは出てきます。本当に。だから、ある程度のところまでは言わせてもらわなかったら、自分のすぐ隣にどういうふうな人間がいるかっていうことが、これがわからない。それじゃあその後、大きな事件が発生してからだったら、やっぱり遅いから。これはもう言わざるを得ない。だから昨日、マイエらしき人物が、報道ステーションの、気象アナウンサー、言いました。信号をちょっと通り過ぎるときにね、現れるんですよ。自分は待ってればいいのに、待ってないまま横通り過ぎるっていうことは、僕は信号を渡るときに、いちいち相手の顔なんか何も通ってるから、確認なんかできないよっていうことを言ってる。毎日毎日。知られない。めんどくさくて。で、そのときに歩いてくるっていうことは、君分かっててバレないようにして歩いてるよねっていうことは何かややましいことあるよねっていうことになるから、僕は、これで2回目、マイエっていうアナウンサーに、もうこう言いました。もうエロビデオに出てるかどうか、これもわかんない。証拠はないし。で、ただ、ちょっと怪しいとは思っといた方がいい。自分であっち側ですって言ってたから。マイエっていう人間が。報道ステーションに出てる時にね。
まあそれがサタデーかサンデーかっていう部分もうあんまり細かいとかなしにして、もう どちらにしても報道ステーション系で、もう言いました、もう髪の毛染めてるから、天気に影響を与えるから髪の毛染めてるんだったらもうあのテレビ出んといてよって、まあ家に言いました。本人が何でも物事を決めれるんだったらこれ無理だ、悪いことをしてる方がちゃんとしっかりと謝罪しないと、そういう人間でしたってテレビで謝るのとかなし、それ証拠でね、いちいちスマートフォンとかで撮影しなかったら無理だから、いちいち毎日それしてニュース見てられないから、本当にということでね、あのその過去ちゃんが絶対覚えておかなきゃならないのは、自分で自分のことをあっち側になりましたとか絶対言っちゃダメ、僕の身の回りに変なやつが現れるから本当に。んで安倍夏美に関してはよくわからない、その安倍晋三さんの親族だとしたらそういうエロ業界には出てないとは思うんですけども、ライブ会場で何かあったか、短いスカート履いてたら丸見えだったとか、まあもうそういう側になってしまう。だから髪の毛染めるのをいつまでたってもやめれないっていう形になる。自分で自分の自己認識と自分で自分を正そうという正しい心がなかったら変わらない。その人本人がね。だからもう毎日こんなこともう知られないか、僕も本当に。大変すぎる、本当に。で、カコちゃん自体が、その、余計な公務をすることによって、余計なことと身の危険を僕に増やしてるから、本当に公務やめてと、あとテレビ出るのやめてになるんです。本当に。で、来るんだったらすぐここ。僕の家。で、昼間来ること。その方が安全だから。で、だから僕は、大体ね、家出ていくときって予定を言ってるから、まあ、それをね、考えてもらったら、まあ、この人大体家にいるなと、そういうことをね、考えていただいて、対応していただけたらなと思います。で、裁判所に、行った、まあ、明日か明後日に、まあ、書類持っていこうかなと思ってます。まずは簡易に。テレビ局の番組の件のことですよ。まあそれで、まあどうなるかなという部分ですね。まあだから一通り喋ってね、この辺とかしびれてきてる、黙った後だから腕の血取られてるんだけども、警察官とか元警察官とか宮内庁の人間だからといって手から血取ったらダメよ、むしろ捕まるのはあなたたちだから、もう悪いことした後、政府上層部の人間は。もう全員そう。でもその方向で動いてもらわなかったら、いやだからね、僕、カホちゃんと結婚した時に、カホちゃんにもだから、三審と以内の請求をある程度送るっていうことになってくるじゃないですか、もし民間になったら。その赤坂御所うんぬんとかが、その住まいであって、どれくらいの収入があるのか知らないですよ。知らないですけども、その土地代とね、建物代とかのその返済とかが、自分たちでしなきゃならないってなった時に、それが、並々ならぬものっていうことは分かってるんです。だから、その辺のところで、河川水門開式ダム発電とかのその特許うんぬんからのお金で、もう僕も一緒に返済していきます、みたいな形で、物事を考えてます。でそこまでしたらもうみんなそれするしかないでしょ。それしなかったらもう結局無理ですね。まだ建物クレーンが動いてる、建てようとしてる。先に作らなきゃなんないのはメタンガスの抽出する装置であり、生ゴミの貯蔵庫であり、それをいろんな地点に作らなきゃなんないのに何もしてない。もう臭いだろどうこうなんか言ってられないし、そんなの蓋開けた時だけだから、基本的に外で風吹いたら大丈夫だから、その前に車がたくさん走ってるから、都市部そんな匂いしないからでしょ。トラックとかたくさん通ったらさすがに匂いしますけども、よく歩いてる人とかね、それみんな耐えてるんだから、耐えてるというかあんまり気にしないんだから、もう蓋開けて閉めた時だけなんだから匂いがちょっと外に出るの。だから早くそれしないとっていうことになるんです。
だからそういうところで本当に仕事のしがいがある、そのこの仕事をしてよかったって思えるようなね、仕事とか、だからそれをそのエネルギーの残存量問題総裁っていうのは、それを大真面目に言ってるんであってね、まあそれを久人君や、まあまあ佳子ちゃん、真子ちゃん、そのもう民間とか皇族とかもういいじゃないですか、どちらでも。民間型の雇用になるか、その宮家なのかどうかの違いであってね、だからそこ考え方は一つなんですよ。僕はもう民間でいるっていうことを決めてるんで、そうじゃなかったら公務員になったら公務員になったらどうなるか分かってるんですよ。外部の人間だからこそものをこう言えるのであって、上に誰か疲れたらやっぱりこうね、言いなりになっていく。だそうならないようにある程度のこうものをこうバシッとこう言える、こういう、存在である人間が結局、まあ佳子様の、佳子ちゃんのその、まあ、旦那さんっていう形がいいんだと思います。だからそれがなかったらね、むしろそういう体制でそのエネルギーの残存量問題の総裁のその組織の中に民間人の人間がいるっていうような形がいいんじゃないですか。だからそれで、だから、まあまあ赤坂御用所とかのね、まあ、赤坂御用所御用地、だからどこからどこまで、納税しなきゃならないのか返金しなきゃならないのかの話になってくると思うんですけど、その警察官の配置とかね、だからその河川水門外式玉発電の特許からどれぐらいの収入になるか分かんないですよ、分かんないですけども、それプラス僕は日本の、まあ、ゲーム業界と音楽業界やテレビ局は合併して縮小、2社2社合併で、明け方と夜中の番組はなくす、で本当の、本当にみんなが覚えてもらわなきゃならない、さっき言ったそのメタンガスの抽出とかエネルギーの残存量問題とかをしっかりとテレビで放送する、覚えてもらう、本当の人口も覚えてもらう、そうすることによって正しい社会を作っていく、これを早急にしなければならないから、だから民間という立場じゃなきゃダメなんです、きっと。で僕は今までのいろんな映画、新海誠監督、シン・ゴジラ、ナラティブ、ガンダム系のね、いろんなものがある、その中心的な人物や、ワンピースとか、もういろんな漫画とかもそう、でしたっていうことを世間にすべて開示したときに注目度が集まる、そして世界中に呼びかけるエネルギーの残存量問題あるから、もうみんな車乗るのやめようって、電車バス等で行こうって、そういう両面が必要なんですよ。でもこれ事故絞りましょう。まあその立場になったらなったで大きな収入が入ってくるから返済しますになるんですよ。返済できますに多分。だからそこものすごくハードル高いことをしようとしてますけども、だもうその方向で進まなかったらもう無理ですよ。だから余計な経費こうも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 いらないものばっかり。まあその辺のところはエネルギーの残存量問題の、担当者の者としてね、私が、対応させていただきたいなと思います。もう高齢者の人たちなんかもう注文が、もう頭の中で退職金のこととかちらついて、で、何に使おうかなとか、もうどうせそうですって。自分が生きてる間は、石油、ガス、輸入される。もう絶対そうだから。ほとんどの人間は。というよりも、もうほとんどの人間がエネルギーの残存量問題分かってないですもん。石油の技術的採掘からの埋蔵量はどうだとか、地下ロシアが1万5000メートルまで掘ってるだとか、そういうことは、もうほとんどの世の中の人間、99% 以上の人間知らないんですから。僕を言って公務員の人とか、公職員証を持ってる人がですよ。やっとそれで。安倍さんの言ってることは本当なんですか?だったんですよ、数年前まで。建築屋さんとか知らないですから。だからもう、2社2社合併にするのは、本当に重要なそういうふうなものを覚えてもらうために2社2社合併で、夜中と明け方の番組なくすのと、あと留学生をなくす、世界中で。NISA の正体は ISA、ISA、留学生のこと。で、もともと ISA に関しては原爆を落としても ISA。これは本当の話。私もその映像出てるから。しかも日本語で言っていて、留学生が。っていうことを、昔は、そういうテレビの放送をしてましたよっていう証言。
ね、だからもうお金動かす人間なんかろくなやついないから、もうそういうふうな形であの所得制限かけていくような形にしなかったら、だから車どうしても買う人は買うでしょ。そのガソリン車の生産停止しても、もう電車ガラガラ本当に。あ、まあその辺のところ含めてね、かこちゃん、しっかりとご協力ご対応のほどよろしくお願いします。皆さん着信通知の設定と、チャンネル登録と着信通知の設定がわからない方は身の回りの方に聞いていただいて、まあそれでもわからない方は販売店の方に聞いていただいたり、まあ、淡井さんの動画見ておいた方がいいよと。その商業原理的に人口がどれぐらいか分かってなかったら、もうこれ話にならないですから。どこの国も世界、あの、表記してる人口の3分の1とか4分の1だっていうことが分かってなかったら。だからそこまで商売の手、その国に広げていいのかな、どうかなっていうところ。で、なぜ漫画、アニメ、ゲームのところをね、僕はある程度の規模でですよ。その、広めようとしていたかって言ったら、結局、娯楽が全くない世界って精神的にも持たないから、悲しい時とか辛い時とかがあるから、やっぱり一時的にそういうもので楽しむ時間がなかったらみんな持たないから。だから、そこでね、車買われるぐらいだったら、もう漫画、アニメ、ゲームとか、まあある程度お金、まあお手軽なね、あの金額ですから。で、できるだけもうみんな年金かけといてっていう、その年金2000万の話とかね。で、あの、男の方は基本的に社会に出て働いて退職金もらった時に嫁さんにかけてあげると。これが正しい社会ですよっていう、そういう形ですね。以上です。皆さんご協力ご対応の方よろしくお願いいたします。かこちゃん、本当にもうあっちが絶対言っちゃダメだから。間違いになりましたと。本当に本当に。以上です。